こんにちは。私の名前はイファットカンです。これは Week 7のビデオです。これは私のプロジェクトのオーバービューについて日本語で話します。私のプロジェクトは Web ベースポスシステムです。サービスオーバービュー。ユーザーは商品を売ります。ユーザーは在庫をかなりできます。このプロジェクトは AirResponse と Shopify POS に似ています。基本機能、商品を売れます。在庫をかなりできます。売り上げを見れます。使用技術、フロントエンドにはHTML と CSS と JavaScript と Bootstrap を使いました。バックエンドには Laravel と PHP を使いました。ダタベースにはMySQL を使いました。詳しい説明は Week 6のビデオを見てください。ありがとうございました。